太刀の切り込みを防ぐため分胴で足の甲を打ち、あるいは足払い、腰払いなどを行う。真っ向からの切り込みには振り込んで太刀を絡み、後ろについて太刀をもぎ取るのが太刀取りである。次の胴打ちは切り込んでくる太刀を受け止め、石突きを返して面を打ち、さらに切ってくるのを投げ胴を打つ技。もう一度胴打ちの技をゆっくりと見てみよう。3本目の足絡みは太刀を持つ相手の左足に絡み、前に引いて相手を倒し急所をつく。続いての技、腕折りは抜こうとする相手の太刀の束を押さえつける。相手が仕方なく打ってくるのを右手で受け腕折りに行く技である。